本日学ぶのはトンテキ。訪れたのは東京蒲田にある食堂サビーズ。主役の豚肉が見えないほど山盛りの野菜、その下には出番を待つ厚切りの豚肉が。オーブンで焼いた豚肉の上に野菜を盛り付け、自家製ダレをじゅわっと一周。一般的なトンテキとは一線を画す仕上がりに。この中で3日ぐらい暮らしたい感じですね。食べ応え満点。進化型トンテキの作り方を学びます。修行は発見の連続。思わぬひと手間に感動の日々は続きます。目指すは日本一普通で美味しい食堂を作ること。それでは今日も厨房に入らせていただきます。食堂サビーズがあるのは大田区の京急蒲田駅からわずか2分の場所。皆さん今日は蒲田ですね、はい、蒲田ですね。もう蒲田といったらね、ごめんなさい、正直飲みのイメージしかないです。今ね、こう再開発でね、街がいろいろ綺麗になりましたけど、その昔はですね、もう本当ここら辺で全部飲み屋街ですからね。まあ飲み屋だけじゃないんですけど、個人のイメージです。もう蒲田といえば飲みの街です。で、こう綺麗なアーケード街とかできてるんですけど、こういうね、ちょっとね、路地とかあるとね、昔ながらのね、蒲田っぽいっつったらね、なんですけど、飲み屋とかね、古い食堂とかいろいろあるんですよね。昔は蒲田行進曲でおなじみ、映画の街でもありました。いろんな人たちが集まってですね、夜な夜なこう飲みながらいろんな話をする。で、サラリーマンとかもね、ここで集まって飯を食う、酒を飲む、そんなね、街の雰囲気はこのね、アーケード街からちょっと入ると、ね、路地のところに残っております。で、そんな一軒がこちら、こちらです。食堂サビーズさん、今日はこちらに行ってみたいと思います。こんにちは。いらっしゃいませ。お邪魔します。上野と申します。今日はよろしくお願いします。今日はよろしくお願いいたします。中華料理店の多い蒲田で洋食を提供する食堂サビーズ。カウンター席と奥のテーブル席は美味しい洋食目当てのお客さんでいつも大にぎわい。厨房を取り仕切るのが料理長の河合茂さん。熟練の手さばきで調理するのは鶏肉の代わりに豚肉を使った油淋豚に、厚切りのカツがどんと乗ったカツカレー、ふわふわの卵に包まれたクラシカルなオムライスなど、ボリュームたっぷり、懐かしの洋食で空腹をもてなしてくれます。週 1,2 回は、ナポリタンが大好きです。トマトソースがしっかりしていて、あと野菜の歯ごたえもあって、ボリューム満点で美味しいです。昔ながらの洋食屋さんじゃないですけど、まあ、おしゃれな感じでよく来させてもらってます。ハンバーグ美味しいですよ。このソースも美味しいですし、ご飯が喜ぶおかずなんで。昼から夜の11時まで通しで営業。いつでも出来たての洋食が食べられる町中華ならぬ町洋食。これメニューが素敵ですね。ありがとうございます。この写真が綺麗なの。雑誌編集者として見るべきは。ありがとうございます。もちろん見た目もそうなんですけど、中身がすごく魅力的というか、まあ、頭にあるトンテキ、鉄板トンテキなんですね。はい。これも美味しそうだしね。あとハンバーグがね、これもね、ただのハンバーグじゃなくて、こうなんかこういろんな要素がこうあって、トッピングでこういうおろし大根とかチーズとか唐揚げとかできるってことですか。トッピングできます。すごいですね。これまずお客さん多分迷いますよね。トンテキかハンバーグかで。トンテキかハンバーグかと思ったら、次の見開きまた魅力的なものがですね、なんですか、ベーキライスって。ベーキライスは洋風のチャーハンになります。ベークライスのことをベーキライス。ベーキライス、焼く焼き飯を、はい、ベーキライス。ベーキライスと当店自慢の洋風焼き飯ということで、はい、これやっぱりみんな食べるベーキなわけですよね。食べるベーキでございます。食べるベーキですよね、はい、食べるベーキです、はい、そうですよね、はい、と思ったら、この何ですか、このパフェはすごいですね。この多重構造が、うわ、いろんなお酒ももちろんありますし、
もうとにかく一筋縄ではいかないメニュー構成なんですね。そうですね。さて上野さん、何を注文したんでしょうか。すみません、はい、ナポリタンです。ありがとうございます。おー、すげえ。なかなかな太っ腹なナポリタンですね。はい。見てこのスパゲッティ、このぶっといやつにまたこのギュッとこう凝縮した。ちょっと早速いただきますね。はい、どうぞ。いい詰まり方してますね。ありがとうございます。ナポリタンって言ってますけど、いわゆるケチャップ炒めのスパゲティじゃないですもんね。そうですね、あのトマトソースメインにしてるので、トマトソースとケチャップでデミソースも加えてます。いろんなソースがこうギュッとでしっかり炒めてるんで、なんかこうデミが立ってるとかケチャップが立ってるじゃなくて、しっかりソースとして味がこうギュッと詰まってて、それがこの太麺にグワッてね絡んでるね。いいですね。ありがとうございます。お待たせしました、はい、ハンバーグベーキライスになります。失礼いたします。ハンバーグベーキライスでございます。すごいね、この誰が見ても笑顔になる姿ですね、はい、はい、早速いただきますね。これはまずちょっとベーキライスから。あ、洋風チャーハン。洋風チャーハン、パラリとしっとりの中間ぐらいのいい感じで、はい、これなんだこれ、あの和でも洋でも中でもない、みんながこういうのあると美味しいよねっていう味の集合体みたいな感じですね、はい、そしてハンバーグですよ。なかなかの、これハンバーグどれぐらいですか。180g。 これだけでねメイン料理だもんね。いただきます。うん、これはそれぞれ食べても全然成り立ちますけど、一緒に食べるとまた次のステップに上がりますね、はい、ほらもう誰が見ても美味しいやつ。いや、だからね、あのハンバーグしっかりもう肉がぎっちり詰まって肉汁もしっかり含んでるんだけど、でもなんかこうちょっと柔らかい優しい感じの味で、 そうですね、それがこのしっとりとパラリの中間ぐらいのこのベーキライスと、はい、本当にちょうどいい感じで合いますね。合うと思います。そしてこちらが本日のお目当て、食堂サビーズの鉄板トンテキ。おお、すごい野菜たっぷりというか肉が見えないぐらい野菜乗ってるけど、もういい香りだ。この香りだけで白飯丼飯食えますね。食えますね。そちらいただきますね。たまんないですね、この見た目と香りと。あ、豚肉のちょうどこの厚みというかこの食感と、はい、この香ばしい感じとあの油の旨味みたいなのが、はい、ちょうどバランスがよくこの中にまとまってますね。もうタレがいいですね、はい、ちょっとね、本当に白飯に合うような、まあ、洋食らしいあの醤油とかニンニクといろいろ野菜のうまみがこう凝縮したタレで、それがこの、まあ、割とこうシンプルな豚肉のうまみをグッと持ち上げてくれる感じが、このタレ万能ですね。万能です。何でも合いますね。はい、何でも使えると思います。これね、あの野菜でも肉でも、あの物によっては魚でも合うし、この中で3日ぐらい暮らしたい感じですよね。熱々の鉄板で豪快にいただく食堂サビーズのトンテキ。作る上でのポイントは、野菜は食感を残すためさっと茹でるだけ、タレをたっぷりかけて蒸し焼きにの2つです。では、トンテキが食べたくて蒲田までトンテキた。失礼します。お邪魔します。それではちょっと厨房に入れさせていただきます。じゃあ前、すいません、失礼します、はい、さあというわけでですね、はい、改めましてトンテキの、はい、作り方を教えていただきたいんですが、はい、材料はこちらです。豚肉は豚肩を使用しています。そしてタレの材料がこちら。このタレって何か他に使い道ありますかね。揚げ鶏にかけていただいても、はい、とても美味しいと思います。なんかちょっと素揚げしたような、はい、そうですね、素揚げの鶏に、はい、あのネギとこのタレ一緒に。いいですね、はい、ちょっとなんかね、あの衣つけて油淋鶏みたいなやつもちょっといいかもしれないですね。はい、できますし、揚げた鶏にタレをかけて油淋鶏に、ソースの代わりに焼きそばに使っても美味しくいただける食堂サビーズの万能ダレ、その作り方は。さあ、それではまずはタレ作りですね、はいはい、まずこちら側の材料を全部入れてください。いいですか、はい、はい、じゃあ砂糖ですね、はい、醤油、水ですね、水、酒、はい、旨味調味料、はい、にオイスターソースですね。オイスターソースですね、はい、入れました、はい、そしてここで火を入れるんですね、はい、はい、
で火をつけます。あ、もういい香りが。これは全体が溶けて混ざるぐらい。はい、あと沸騰してから2分間煮詰める感じ。あ、じゃあ沸騰してからですね。はい、はい、沸騰してきました。あ、もうこれだけでも十分いい香りですね。飯食えますよね、これ匂いで。この匂いで白飯食える。はい、じゃあ2分です。あ、はい、火を止めて。はい、火止めます。止めますですね。はい、その後に、豆板醤を吸う。豆板醤、はい、あ、はい、じゃあ豆板醤入れます。これ火を止めてから入れるんですね。そうですね、火止めてからの方が。はい、豆板醤とお酢と。そうか、あの火にかけて沸騰させると香りとか風味が飛んじゃうものは後からですね。はい、ごま油。そしてごま油で生姜です。生姜、これ生姜は刻んだものですか。そうですね、刻み生姜ですね。刻み生姜ですね、はい、うわ、もう見るからにうまそうだね、これ。何してもうまいやつ、これ。タレ完成です。あ、これで完成ですか。これで完成です。意外に簡単にできるんですね。さあ、それでは材料のカットですね。はい、キャベツは一玉の8分の1を使用。芯の部分をカットします。半センチぐらい、切りで半センチぐらい、はい、はい、そのぐらいで大丈夫です。はい、はい、いきます。ザクザクザクと。はい、このぐらいでよろしいでしょうか。はい、そして次は玉ねぎを。玉ねぎ、はい、玉ねぎはどれぐらい使うんですか。玉ねぎ1/4個。玉ねぎ1/4個、はい、はい、で、これはこれスライスはどれぐらいの。2ミリ幅ぐらいで、はい、このぐらいですかね。はい、玉ねぎを切りました。はい、人参は5分の1ほどを短冊切りに。続いてニラを3センチほどの長さに切ります。はい、さあ、それではあとは肉を焼いて、はい、でも肉は鉄板の上で焼いてカットするんですか。肉は鉄板に乗せて、はい、オーブンの中に入れます。あ、最初にオーブンに入れますね。はい、最初にオーブンに入れてしまいます。はい、じゃあまずこれもうこのまま乗せちゃっていいんですか。はい、乗せます。これはもうこのままでいいんですか。筋切りとかしなくても。そのままで大丈夫です。そうか、どうせカットするからいいです、ね。はい、最後にカットしますので、はい、じゃあ乗せます。はい、はい、乗せました。使用する豚肩はロースなどに比べ肉質がやや固めですが、脂身が程よく入りしっかりとした味わいです。ご家庭では豚ロースを使用してもいいそうです。じゃあこれをもうオーブンに入れちゃっていいですね。はい、はい、オーブン300度ですね。はい、はい、じゃあいいですか、入れます。上下どっちですか。上の段でお願いします。上の段で、はい、いきます。入れます。はい、よいしょ。はい、これで7分。はい、オーブンがない場合はフライパンでも調理可能。ポイントは最初に強火で両面を焼き、焼き色がついたら弱火にし蓋をしてじっくり焼くことだそうです。その店に歴史あり、食堂サビーズ物語。あのカウンターで、はい、川井さんがこう後ろ向いて料理してる姿見てると、はい、なんて美味しそうな背中なんだろうって思うんですけど、はい、もう最初から料理になろうと思ってたんですか。そうですね、あの高校卒業してから、はい、あのすぐ料理人というか飲食関係に入ろうと思いました。コックだったおじさんに憧れ、高校卒業後百貨店の社員食堂で働き始めた河合さん。大好きな洋食を学んで早く一人前になるぞ。しかし最初に配属されたのは洋食ではなく中華部門でした。河合さんはそんな状況にもめげずに、これはチャンスだと、で洋食手伝いながら和食手伝いながら自分の仕事をなるべく早く終わらせて教えてもらうっていう形で洋食の方とか和食の方もいろいろ勉強させていただいて。そうなんだ、はい、じゃあいい環境だったんですね。だってもう本当に隣とかこう見れば、そうですね、ね、見て勉強できるし教えてもらえるし、あのもう都合のいい若手社員ということで、あ、そうなんですか、これやれあれやれっていうので、はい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 ってやらせてもらって、あ、そうなんですか、覚えさせてもらいました。7年ほど百貨店で働いた後、中華のチェーン店を経営している会社に転職。
そこで食堂サビーズのオーナー向井さんと出会いました。数年後共に退職し別々の道を歩み出す2人ですが、いつか一緒にやりたいね、ああ絶対に一緒に店をやろう。で久しぶりに何年かぶりに会った時にまだ飲食やりたいと、うん、別の仕事やってたんですけど飲食やりたいってことなので、うん、では一緒にやろうよって形で、そして2022年、昔の仲間たちとオープンさせたのが食堂サビーズでした。町中華みたいな形で楽しんでいただける洋食屋さんっていうのが今すごく少ないと思うんですね。毎日使える、仕事が終わった後に一杯飲みながらちょっとご飯食べれるっていう町洋食みたいなのがね、だんだん少なくなってきましたもんね、はい、でそのリーズナブルな町中華と同じ値段価格帯でみんなに楽しんでもらえるお店作りたくて、おじさんは洋食で飲むのが好きなんだよ本当に。僕もそうだけど、この先こうサビーズはどういう店になるといいなっていうイメージみたいなのありますか？各町、どこの町に行っても多分あの洋食屋さん、町洋食っていうのが本当に少ないと思うので、うん、チェーン店みたいにいっぱいにはできないですけども、何店舗か増やして、うんうん、その町の、うん、住んでる方とか仕事してる方に、うん、あの笑顔になってもらいたい、おじさんがオムライス食べてにって笑うようなお店を増やしていけたらいいかなと思います、うんうん、そうなんですね、はい、まあ、その際はね、あのぜひ加谷さんみたいなこう美味しい背中で料理する人を雇ってください期待してます、でかい人を、はい、期待してます、はい。はい、7分経ちました、はい、見てみましょうか、よいしょ、うわっ、いい感じ、見てこの油のとこすごい美味しそう。でもここでまだ 100% じゃないですよね。はい、7割8割でとどめてください。7割8割でめて、はい、ここで 100% 入れちゃうともうどんどん今火が入ってるから食べる時もうちょっと、はい、肉がもう硬くなってしまう、火が通り過ぎて硬くなっちゃうんですね、はいはい。焼いた肉を2センチぐらいの厚さに切っていきます。うわー、なんか包丁でもね、この肉の噛み締めるとうまい感じを感じますね。切った肉は鉄板に戻し、中火にかけます。はい、真ん中の火だけで大丈夫です。はい、断面立てていただいて、断面、はい、当たっちゃうんですか？はい、立ち出してもらって大丈夫です。はい、はい、立てて焼いてる間に野菜を立てて焼いていただいて、あれ急に忙しくなってきた、ね、はい、じゃあこれを、これ野菜は茹でるんですね。はい、はい、肉を焼いている間に切っておいた野菜ともやしを茹でます。これはじゃあ湯がくぐらいな感じですか？はい、軽くボイルという形で大丈夫です。あ、もうこのぐらいで大丈夫ですか？はい、そして、そしてこっちは、はい、裏返していただいて、裏返して、はい、ボイル野菜を乗せていただいてタレをかけて完成です。はい、じゃあ野菜乗せます。うわー、たっぷり、すごいな、これ本当に乗るのかな。うわ、すごい野菜の山がすごい。そしてここにタレをかけるんですね。はい、火を全開にしていただいて、火を全開に、タレを投入で、火を全開してタレを、ここまでですか？はい、かけちゃっていいですか？かけちゃって、全部ですか？はい、全部、全部いっちゃってください。いきます。はい、うわ、うまそう。はい、いいですか？もう、はい、はい、じゃーん、できました、トンテキ。今日どうもありがとうございました。ありがとうございます。で、まあ、あの教えていただいた通り、はい、全部その通りなんで全く問題ないと思いますが、はい、ちょっとあの焼き具合含めて食べてみていてよろしいでしょうか？はい、はい、いただきます。焼き加減が最高です。本当ですか？焼きすぎ、本当ですか？ちょっともう食べてみよう、はい、焼き加減が最高ですね。とてもよくできてると思います。とても美味しいですね、はい、美味しいです。とてもよくできました。上野の食日記、今日これ食べてます。この日上野さんがいたのは有楽町にあるアンテナショップ、銀座和下ショップ本店、沖縄の市場町具合を再現した店内にはソーキそばにタコライス、オリオンビールのかわいいグッズや、
沖縄フードが手軽に食べられる軽食コーナーも。美味しそうです。この何そのやる気のない美味しそうですね。もうちょっとこう沖縄ならしいパッションを込めてさ、美味しそうですねぐらいちょっと言ってほしいなっていうぐらい、こうテンション上がらないこれ見て。沖縄天ぷらもずく、はい、沖縄のもずくって本当に美味しい。沖縄って天ぷら文化あって、はい、よく本当にあの街の中にもね天ぷら屋さんみたいなのがあって、あのそ、まあ、お惣菜とかってね、揚げ物好きなのよ。あ、そうなんです。僕と同じく。あ、確かに。皆さんおなじみのサーターアンダギーもねありますし、いろんな種類が。このロールタコスこう巻いてあげたやつは僕も初めて見ましたね。相当気になるね。まあとりあえず食べようか。はい、食べましょう。じゃあね、まあもずくの天ぷらとロールタコスとデザートはサーターアンダギーで、やっぱり。けんちゃん何がいい？じゃあ僕食べたことないんでプレーンがいいですね。ちょっと待って、サーターアンダギー食べたことないの？僕食べたことない。マジで？今日初めてです。嘘でしょ？いや本当に意外と食べる機会なかったですね今まで。嘘。じゃあ今日人生初の。人生初です。サーターアンダギー、じゃあプレーンにしましょう。はい。もずく天です。もずくの天ぷらってまああんまり見ないもんね。まあそうですね。よし、いただきます。はい、揚げかけ。うまい。もずくぎっしりで、なんかね、こんな細いのにね、みんな一本ずつ海。え？この塩の香りと海の美味しさがギュッと凝縮してる。これ、これをロールタコス。これはちょっと、もう初めて食べますね。程よい香ばしさと、パリパリじゃない、ちょうどこうしっとりとした中のね、グツ、ちょうど合うような。で、ちょっとこう、軽やかなスパイシーさ、後から来るから。これ酒飲みたくなる。何食べても酒飲みたくなるんだ。で、文外のサーターアンダギーですよ。食べたことないです。げんちゃんが生まれて初めてサーターアンダギーを食べるの巻。わあ。味はどうよ、味は。味はチンスコ。沖縄のあの有名なお菓子のチンスコ揚げたやつみたい。チンスコは食べたことあるんで。食べたことあるものに例えればいいってもんじゃないぞ。はい、わかりました。お疲れ様でした。お疲れ様です。今回学ばせていただいたのは蒲田の食堂サビーズ。上野食堂に掲げるメニューがまた一つ加わりました。白飯にもどんな酒にも合うトンテキ。今日のレシピはこちらです。詳しい作り方は上野食堂の番組ホームページで公開中。紹介したレシピで作った料理の写真を投稿してください。番組で紹介させていただきます。